もうすぐ置き換え、大手私鉄、現役の長寿車両3選、その1、東武8000系 8111F、1963年に登場した車両で車齢はすでに60年を超えている。コロナ時は旧車になった時もあったが2023年に運用復帰を果たした。当時は東上線で活躍していたが、現在はアーバンパークラインの運用に増えている。あとわずかで新型車両8万系に置き換えられる可能性が高い。その2、阪急3300系、1967年に登場した車両であり阪急の最古参車両である。登場時から変わらず、阪急京都線で運用されており、地下鉄堺筋線と直通することがある。なおレアである急行運用に入ることもある。現在は新車導入により廃車が進んでいる。その3、西鉄600系、1962年に登場した車両であり貝塚線で運用されている。元は天神大牟田線で運用されていた。貝塚線に転属後は車輪の幅も標準機から長期に変更された。現在の貝塚線は全車両が600系であり、1本が復刻塗装編成になっている。今年から7050系に順次置き換え予定である。